黙れ。そんなもの俺の力の前では無意味だ。無意味じゃねえってことをオラが見せてやる。なんだと。孫悟空のスピードが先ほどよりも上がっている。ありえん。なぜそんなことが。そんなこともわからんのか。悟空は自分のためだけに戦ってるんじゃない。俺たちの思いも背負っているから。ピッコロの言う通りじゃわい。悟空には互いを高め合える者たちがおる。それはお互いにとってかけがえのない大切なものと同時に悟空を奮い立たせる存在なのじゃ。ここまで来たのは自分一人の力などとあやつはこれっぽっちも思ってないじゃろうな。そんな悟空がいたから俺たちは今ここにいるんです。出会った時は反発したり敵対してた者もいたけど、こうしてみんな悟空に託してるんですから。戦いながらも周りの人間が不思議と引きつけられる。それが悟空という男なんだろうな。その通りだ。